바라바라밤 쌍둥이 섬 기오메 단석생 에레노아다나 고마니 네, 시대에는 충족도 제스트리아에서 나왔던 일반인도 충족을 볼 수 있었다는 시대. 어? 아르토리우스 로젤은 창이에요. 아, 로젤에 엘레노르는 창이에요. 아르토리우스 단검을 로크로가 쓰죠. 하지만 これ以上は 殺してしまう. 시오 못대 시카세요. 엘레노! 타! 私には 殺せない. 어? 가리와 가에시타소 에레노아. 아타라시 카타나. 그래 새로운 거. 마가마가시노. 준비와 되키탄나나. 아. 아토와 아이츠오 키루 다케다. 오레모 미토도케루. 잠깐만. 머리가 없어졌는데 말은 하시네. 아타시와 이마미타이나 타타카이 카타자 시누와네. 안타가 시누토 라이프 세트의 우츠와가 나쿠나루. 알겠습니다. 야메로 벨벳토. 이마와 오나카 스이테 나이노. 메레요 에레노아. 타이마시토와 시나나이 요니 타타카이 나사이. 와카리마시타. 와카리마시타. 이마노가 에레노아노 겐카이 때 코토카. 소노 요다. 아래 이조 오이츠메레바 코코로가 코아레르. 오키레네 타이마시사마와.
だからこそライフセットの器になれる。それに屈辱に耐えてまで使命を果たそうとする息は嫌いじゃない。案外優しいんだ。優しい奴はそんな人間を利用したりしない。ふん、わかってるわよ。ビエンフ、ちょっと相談があるんだけど、いいかな？そろそろそんなこと言ってくる頃だと思ったでふよ。僕は酸いも辛いも苦いもしょっぱいも味わった精霊の先輩でふ。何でも聞くでふよ。ありがとう。この前ビエンフが読んでた本、よかったら貸してもらえないかな？好みの人間女子を口説いて器にする方法と、可愛くちゃんと好き好きスキンシップってふか。ちょっと声が大きいよ。君はエレノア様と器の契約を結んだんでふから、そんな本必要ないでふよ。だけど二人でいると会話が弾まないっていうか、質問と答えが噛み合わないっていうか。はあはあはあ、契約したての精霊と器にはよくあるトラブルでふね。僕も経験あるでふ。そういうことならもっといい本があるでふよ。더좋은책있어。たくさん読んでるんだね。뭐야대체이건。僕は勉強家でふからね。例えばこれはどうでふ。ナチュー露天風呂トーク術。身も心もまっぱっぱ。腹を割って話すのが一番でふ。一緒にお風呂なんて入れないよ。아니할수있어。違うのはないの。じゃあこれ、風呂上がり野球拳。タオルも心の壁もホームラン。どうしてすぐに脱がそうとするの。余計に話しにくくなっちゃうじゃないか。할수있어。わがままなライフセットでふね。じゃあ僕の蔵書から好きなのを選ぶでふよ。心ハッキング教えてポックリさん。가르쳐줘조상님은뭐야。拳で語れ。どれも名著でふね。マギル姉さんとの関係に苦しんだあの日々、涙がこぼれるでふ。この本のせいで苦しんだんじゃないのかな。エアリーディング、空気を読む会話術、これがいいでふよ。必読でふ。二人で読書ですか。そうなんでふよ。ライフセットがエレノア様との距離感がつかめず悩んでいると相談されたんでふよ。話は聞いておいたでふから、あっちでお茶でもしながら二人で対応策を相談するでふよ。さあさあ。あ、はい。さあさあ。空気を読む会話術、この本もダメっぽいな。명작이야。얘기는지가다해。자이제아까막다막혀있었던이쪽으로나가가지고진행을쭉해주면되겠네요。네안녕하세요。어차피여기는일단못뛰어넘을거고。샵。오호。자여기불붙이고허잇몇개를더붙여야되나봐。이쪽길은허잇열렸네。여기도
앞머리 오른쪽 가르마. 아 이 뭐 언제 쪽 가르마야 이거? 불이야. 올백에는 올릴지도. 구리야. 이런 걸 놓다니. 럭크로, 가게우치って 뭔나노? 카타나가지와 카타나를 打つときには 1本じゃなくて 何本か 동시에 打つ ものなんだ. そのうちの 最も 出来のいい ものを 真打ち. それ以外の ものを 影打ちと呼ぶんだ. 真打ちと影打ち。俺の一族では当主となった者にゴーランの真打ちが渡され、それ以外の兄弟に影打ちが渡されるんだ。真打ちが本物で影打ちは偽物ってこと？そうだな。しぐれの剣が本物で俺の剣が本物という意味なのかもな。これ、ほんま、はじめの本物がちょっと運ぼぶなり。いや、いいことに気づかせてくれた。だから俺は あいつに勝ちたいのかもしれん。ベルベットにとってはどのライフセットが真打ちなのか。わあ、セサギ笑うのごちっちゃ。どういうことです。僕の名前はベルベットの弟の名前なんだ。え、アルトリウスに生贄にされた弟の。なあ、何かの間違いです。あの方がそんなことをするはずありません。 でも、ならどうしてベルベットはあんなにアルトリウスを憎んでいるの？ それはお主の真実とベルベットの真実、これもどっちが影打ちでどっちが真打ちなんじゃろうな。あ、じゅ、진짜 심각한 팩트 폭력배야。 개그하는 듯 하면서 꼭꼭 찌른다니까. 어머 어머. 아주 커맨드가 찰져. 뭐 마길루가 인기가 많긴 많다고 하더라고요. 이 게임에서, 이 게임 캐릭터 중에서. 하지만 아무리 그래도 벨벳을 이길 순 없어. 나한텐 벨벳이 최고니까. 벨벳과 라이피 세트 콤보를 이길 순 없다. 방에서 파편. 자, 불 붙여주고 넘어가자. 나 오늘 방송 엄청 많이 한 것 같은데 왜 아직 9시밖에 안 됐지? 9시 반밖에 안 됐지? 뭐지 이 기분은? 이 느낌은 뭘까? 럭크로와 시그레와 같은 랑겟 이유나노니 그놈의 아웃라스트 2 때문이야. 진짜 어제 녹화만 잘 됐어도. 오타치니토의 裏에 2つの権利があるんだ. 시그레가 表で
六郎が裏の技ってわけね。通常の武術では裏芸は表芸を補助する技のはずですけど。蘭月流でもそうさ。子たちは王たちの修行相手として覚える技だ。そんな不利な技でしぐれ様に挑む気なのですか？あの方の剣は尋常では。いやってほど知ってるさ。しぐれが本物の天才だってことは。いや、本物がまだいける。ガキの頃から10年あいつの修行相手をしたのは俺だからな。あいつの王たちはまさに神業だ。だから俺はしぐれに勝つためにあえて子たちを選んだ。그래、같은기술로는この身に一番染み込んだ裏芸をな。間合いの振りは明白だぞ。恐怖を消せば可能性はある。一刀両断にされる恐怖を制してあいつの間合いに深く踏み込めれば手数は2倍だ。恐怖を消すか。人間じゃなくなったゴーマならではの剣ね。だろう。この兄弟は持っておる刀そのものじゃの。え、最強の誉れも高い神の剣ゴーランと、それに打ち勝とうとあがき続ける業を持つセーラン、日向を歩く大魔師の兄と日陰を行くゴーマの弟、正反対の二人が求めるのはただひたすらに相手を斬ることだけじゃろ。どちらも名刀でも大魔師とゴーマが似ているなんて。아니 그 말이 그게 아니잖아. 아니 구독자 2003님은 그거 말하는 거잖아. 게임에서 죽은 거 말하는 거고. 그 말하는 거 아니야? 다른 분들은 실제 성우가 죽었네 살았네 이러는 거 아니야? 이러고 있는 거 아니야? 아니 왜 서로를 이해하지 못하는 거야? 이러니까 에반게리온이 잘 될 수밖에 없다니까. 나왔다. 자, 카드닉스한 한 사람은 캐릭터가 죽은 거 얘기하고 있고, 한 사람은 뭔 소리냐고 성우 살아계시다고 하고 있고. 자, 트랑크. 장비인가? 좀 팔아야겠다. 이거 말고 이걸 팔려는 게 아니었는데.
어허, 자 이제 붙는 거야? 들어와. 또 1대1로 붙나 설마? 아니 1대1은 싫어. 시다가. 아 이제는 옷이나 좀 주워 입어라 좀. 야. 아니 더우면은 더워서 저렇게 입고 있는 거면은 아니 러닝구 정도는 입을 수 있잖아. 야메토게테 있단다. 네? 돈나 카타나 우탄다. 마. 야ってみれば 分かるな. 어. 僕たちがあの大魔師たちと戦う。袋はしぐれに勝ってね。 頼む。 頼む。 よっしゃ。 突破始めるか。 やるね。 簡単に終わっちゃつまらねえ。 手段は選ばなくていいぜ。 なめるな。 レコーディン。 ジンク。 하지만 비겁하게 진짜로 승부하겠다. 아하. 아, 야, 이걸 맞니? 어? 1대1은 무슨 다구리지? 라이피세트까지 말라고 이 아저씨야 노출 중 환자야! 出来のいい乱月流じゃねえか。それじゃ当主の俺に勝てるはずねえだろ。なら見せてやるよ。俺の剣をだ。못 보여준다. 너의 검을 보여줄 수 없어, 로크로. 어? 또? 모르트. 今のは良かったぜ。片手を捨てて首を狙うたな。気づくのが一瞬遅けりゃ死んでたぜ。それでいいんだよ、それで。 아니 세상에 아저씨 머리로 만든 검도 부서지면 이제 어쩌라는 거야? 이가 되메라.
もっとすげえ刀を打って、もっと腕を磨いて俺を切りに来い。와이거진짜인가와세상에 길거리에서아저씨가자기대가리잘라가지고만들어준컵인데몇번쓰지도못하고또부러졌어아저씨어떻게이거마치자기퇴직금으로자식한테어그치킨집하나차려줬더니6개월도못가망한느낌이구만아저씨어떡하냐몇백回負けようが何百年かかろうがな아저씨표정아니표정을못보는데표정이보이는것같아예이와리카오다なんという人自分の心配をした方がいいんじゃない？あなたが裏切ったことは清涼中に伝わったわよ。아저씨머리가없지만표정이보인다 아야아이제아저씨몸을잘라가지고만드는건가칼을다리를자르든가돈나대우使ってでも반엘티아고가来たぞ이러려고行きましょう이러려고칼을만들었나자괴감들고괴로워俺も連れてってくれ俺は必ず真剣を超える刀を打ってみせるだがゴーランに勝つにはその刀を振る神業を超える剣士が必要だアイゼン船にこの鎧を乗せる場所はあるか자리가없겠니그러면なければ誰かに来てよそいつはいい頼むぜ黒金任せろではではグリモワールを見つけて古文書解読じゃボウ進路は分かっておるなうんサウスガンド領南洋諸島イズルト아니훈훈한척하고있어훈훈하지않는데훈훈한척이라니여자대마사순정파ベルベットのゴーマシュあの謎だらけの武器はいずれは清涼にあだなすものとなるはずここは冷静に分析しておく必要がありますね突然変形して何でも食らうあの破壊力手で食らうという感覚はどのようなものなのかあのゴーマシュは包帯を食らわないのかあるいは包帯に特殊な術がかけられているのか同様にあの服装にも注目せねばなりませんあれほどにボロボロな服を着ていることには抵抗があるはずなのに買い替える素振りもない裏を返せばあの服に思い入れがあるという証上着もよく見ると大きすぎてまるで男物もしかするとあれはベルベットにとって大切な人との思い出が服装に触れるのは無神経ですねこう見えても私は裁縫は得意ここは買い替えよりも修繕を進めるべきかな。あれ、갑자기순수하게걱정해주고있어。針が通りにくそうな素材でしたから、かなり骨の折れる作業になりそうですが、敵が強いほど私は燃えるタイプなどというと、アルトリウス様には叱られてしまうでしょうが。誰に叱られるって？あ、はい、そのお裁縫を、あなたのその服が破れているので縫いましょうかなんて言ったら叱られ。ますよね。え、私の服？あんたそんなこと気にしてたの？あ、いえ、いつも気にしてるわけではありませんが、時々気になるというか。裁縫得意なの？ええ、性格は不器用だと言われますが、手先は器用です。성격은재주가없단얘기는뭐야？なら必要な時はあんたにお願いするわ。ま、任せてください。あんた、どうしたの？すごい汗ね。私は寒いのも暑いのも平気だけど、